4月6日、大田区の千束池公園前で千束池交通安全キャンペーンが行われました。このキャンペーンは春の交通安全運動の時期に合わせて警視庁田園調布警察署が行ったもので、地域住民らに交通事故防止や交通ルール遵守などを呼びかけました。こちらは交通安全キャンペーンを開催させていただくことになりました。この日は田園調布交通安全協会や警視庁高齢者交通指導員などが参加し、白バイの乗車体験のほか、交通課の警察官とピーポ君による交通安全教室や、正解は×です。はい、皆さん正解です。ありがとうございます。こういうの切らないから。バルーンアートや紙切りのパフォーマンスで知られる芸人常宗さんによる大道芸が披露され、笑いを交えて楽しく交通ルールの大切さが呼びかけられました。ピーポ君も喜んでくれました。ピーポ君に大きな拍手をお願いします。今まで何もできなかったんでね、このような盛大にできたことが大変良かったと思っております。はい、で田園調布警察署管内は2年間死亡事故がゼロなんですが、引き続き2年でも3年でも続けていくことが大事だと思います。その時は警察だけじゃなく住民の皆さんのご協力が不可欠でありますので、今後ともよろしくお願いします。ご覧になっていただくようお願いします。またボートハウス前では